しに行ったの？西の表市では店舗の補強作業をしていた男性が風にあおられて転倒し怪我をしました。広島駅と新大阪駅の間も午後6時頃から順次運転を取りやめるということです。はい、島川デスクに聞きました。台風の接近に伴い各地で被害が相次いでいます。大丈夫かとね。宮崎県が市場町に設置した雨量計で59ミリのいずれも非常に激しい雨を観測しました。宮崎県都城市や諸塚村ではお腹痛いの？11時までの48時間の雨量が300ミリを超えています。宮崎県の広渡川では日南市にあるご飯食べれる？観測所で自治体が避難指示などを発表する必要があるとされる氾濫危険水位に達しています。鹿児島県と宮崎県ではお腹大丈夫か？土砂災害警戒情報が発表されます。鹿児島港が午後1時27分、宮崎港が午後0時31分、熊本港が午後2時3分、長崎港大丈夫か？が午後2時14分、福岡市博多港が午後4時3分などとなっています。辛いね。また明日昼までの24時間に降る雨の量はいずれも多いところで九州南部で500ミリ、九州北部と四国で400ミリ、東海で300ミリなどと予想されています。ちょっとご飯食べてみる？土砂災害や低い土地の浸水、川の氾濫に厳重に警戒するよう呼びかけています。ちょっとご飯食べてみる？よしよし、大丈夫よ。お腹痛い？関東甲信ではあさって火曜日にかけて広い範囲で大雨となり、気象庁は土砂災害や低い土地の浸水のほか暴風や高波などに警戒するよう呼びかけています。大型で非常に強い台風14号はあさって火曜日にかけて本州付近を北東に進む見込みです。あさっての最大風速は関東の陸上と海上、伊豆諸島で20メートルから24メートル、甲信で15メートルから19メートルで防災について学ぶ教室が開かれました。常総市では毎年この時期に市民を対象にした防災イベントが開催されていて、今日はちょっと落ち着いた？およそ30人が集まりました。元気ないね。元気ないね。もうちょっと待ってね。飯ご飯作るから。
なってねーとも。お腹すいた？同じね。食べれんの？いらんか。できたよ。できたよ。お腹すいた？興味は示してるね。ちょっと待ってね。待て。待てよ。待て。よし。待てよ。よし。食べな。食べていいよ。よし。美味しいと思う。美味しいね。
すごいね、トモ。めっちゃ気に入ってんじゃん。サプリのとこだけ綺麗に舐めとってる。これ何味なの？同じやつだよ。同じやつ。トナ、それちゃんとトイック取り用のサプリメントらしい。同じやつだよ、トナ。気に入ったの？ごちそうさましたの、トナ。うん、まあ結構食べたね、トナ。結構食べたね。もういいね。お腹いっぱいか。ごちそうさま。頼みで。頑張って。頑張れ。食べるか？落ちちゃってるよ。もう一回もう一回。はい。嫌いだけど取られたくはないんだね。頑張ろう。はい、お、偉いね。頑張れ。よし、偉い偉い。それ食べてんの？見せかけだけじゃないのそれ。はい、じゃあこっちも。頑張れ。薬嫌だね。父ちゃん、はい、逃げないで。よしよしよし。ちょっと無理やりなんだけど、ごめんね。うん。上手上手。はい。はい。離して。離して。はい。ちゃんと食べて。飲んだ？よしよし、飲んだね。ごくんしたね。ちょっと晴れてきたから散歩行く？うん。お散歩行く？ちょっと晴れたよ。お散歩行こう。反応早。はいはいはい。よし。行こうかな。行こう。いいよ。
じゃあ行くよ。足からも。行くよ。この雨やんでよかったね。